日本人と仕事をしていて、どうしてとか、日本人がわからないと思ったことがありませんか？日本人のマインドを理解すれば大丈夫です。ぜひいい関係を作ってビジネスで成功してください。もう皆さんも知っている通り、相手を大切に扱うことが一番大事ですから。こんにちは。今回はお互いを大切にするコミュニケーションの表現を紹介します。ですやますは丁寧な表現でいつも使っていますね。でも一方的に伝える表現なので場合によっては誤解されてしまうことがあるかもしれません。すぐに日本語が言えなくていつものようにです、ますと言ってしまわないようにいい表現をマスターしましょう。仕事の場面では誰に決定権があるのかを考えたとき、大抵誰かの承認をもらいますね。その時承認をもらう表現がすぐに言えれば、スムーズにいい関係が作れていいですね。例えば相手に許可をもらったり相談することが必要な場合は、いつも使っているです、ますをすぐにお互いを大切にする言い方に変えられるといいですね。例えば、今日早退したいと思っていたら、もちろん早退してもいいです。でも、上司がチームが働く時間を管理し、決定権があるので、一方的なますをすぐに承認をもらう表現に変えて言えたらいいですね。承認をもらおうと思ったら、すぐにますをでもよろしいですかに変えると気づけば大丈夫です。今日用事があるので、早退してもよろしいですか？リピートしてください。早退してもよろしいですか？早退してもよろしいですか？いいですね。では練習です。病院に行くので火曜日休みたいです。もちろん上司が決めることですから承認をもらいますね。どう言いますか？はい、そうですね。火曜日に休んでもよろしいですか？もう少し練習しましょう。皆さんは10日の朝は用事があるので11時に出社したいと思っています。これも上司が決定することですから承認が欲しいですね。どう言いますか？はい、そうです。11時に出社してもよろしいですか？わかりましたね。とてもいいです。次は、ですを変える場面です。レポートなどを書くとき、大抵上司から頼まれて決められた日までに作成しますね。もしその日に間に合いそうになくて明日に変えたいとき、どう言ったらスムーズなコミュニケーションになるでしょうか？もちろん自分一人で変えられないですから、期日を明日に延ばしてもらいたいなら、手もよろしいですか？を手もよろしいでしょうかにします。これはですをでしょうに変えてもっと丁寧に言い換えた表現です。レポートの期日は明日でもよろしいでしょうか？お互いを大切にしているという感じが出ていいですね。リピートしてください。明日でもよろしいでしょうか？明日でもよろしいでしょうか？いいですね。練習です。出張の予定も大抵上司から頼まれて決められた日にしますね。もしその日にできそうになくて、水曜日の方がいいと思ったら、どう言ったらスムーズになりますか？そうですね。自分一人で予定を変えられないですから、水曜日でもよろしいでしょうかというと、お互いを大切にしているのでいいですね。練習に、プレゼンの準備も大抵上司から頼まれて決められた時間分準備しますね。もしその時間にできそうになくて30分ぐらいの方がいいと思ったらどう言うといいですか？そうですね。決定権は上司にあるので
時間を変えてもらいたいなら30分でもよろしいでしょうかがいいですね。最後にまとめです。様々な場面で誰がするのか、誰が決定権を持っているのか、それによってです、ますをお互いの状況を考えた表現に変えるということですね。特に2が大切です。新井アカデミーオブジャパニーズスタディーズの新井とビジネス日本語専門の山本がお届けしました。この動画を見てくださってどうもありがとうございます。ぜひチャンネル登録をして次のレッスンもご覧ください。輝いて Enrich your life